はい、こんにちは。まえチャンネル前原です。今日はこちらですね。うん。手裏剣絶対忍忍者パワーアップブレス超絶勝負チェンジャーです。はい、こちらですね。赤忍者が赤忍者超絶に変身するためのパワーアップアイテムだね。うん、はい、こういうブレスがね、ブレスレットになっておりますね。うん、腕につけるですね。左腕につける。特急じゃんみたいだよね。うん。このような感じで変身するときは腕につけるんだね。うん、はい。そして忍者一番塔にもセットできますね。これで必殺技を受け出す感じかな。うん、はい、はい、それでは早速開けてみましょうか。はい、これかな。おいおい、うん、おい、ここにあった忍忍道場、行われました。うん、はい、取り出してみてください。はい、はい、これが腕に巻くところ、うん、こっちが、はい、ということでこちらが超絶勝負チェンジャーですね。うん、はい、ここライオンの形になってるけど結構かっこいいね。ゴージャスだねこれ。うん、でこのライオンの口の部分に超って書いてあるね。うん、はい、そして裏側を見るとこんな感じ、うん、絶縁シートありますね。もうこれ自体が手裏剣みたいな感じだね。うん、これは取れません。うん、ただここはね軟質パーツになってるよ。うん、これまでの手裏剣と一緒で、うん、ちょっと回してみようか。うおー、すごい、見て今かっけー、見てここ見て、いきます、せーの、ほらすごい、おーかっこいい、うかっこいい、すごい、うん、かっこいいね。うん、そしてこちらが腕に巻く方ですね。うん、これをここにセットするわけだ。うん、こんな感じでね。はい、でここの赤いボタン、これを押せばですね、この手裏剣の音声が流れるんだね。はい、で黄色いボタンを両側からつまめば取れます。はい、はい、ここに電源があった。うん、あー、これは助かるね。助かる。うん、では絶縁シートをまず外しましょうか。はい、これだけじゃ音が鳴らないってことだよね。なんないなんない。なんない。はい、じゃあ電源オンにしましょう。お、鳴った。鳴った。はい、では押してください。あ、ここまで光ってる。すごい。一回止めるよ。止められない。本当だ。じゃあ分かった。こっちにはめる。いくよ。はい、で回してください。すごい。じゃあ次に忍者一番塔にセットしてみましょうか。はい。はい、あ、これ音なんないんだ。で。これをこう、こうはめんのかい。こう、お、一緒に勝ってる。じゃあやってみてよ。どうせ、うん、じゃあトリガー引いてみてください。おお、この超絶勝負チェンジャーと忍者一番って両方音鳴ったね、シャキーンってね。うん、っていうかすごくかっこよくなったね。うん、素晴らしい。ちょっと厚みはすごくあるんだけどね。うん、厚みあるけど、この前のデザインすごくいい。うん、ね、じゃあちょっと暗くしてみましたんで、これだと光ってるとこ見えるかな。お、お、いい、いい。回してくれる。うん、こんだけ光ってたね。うん、あ、両方から音の、すげえ、二段切りみたいになってるんだね。うん、かっこいいじゃん。あ、またそれ持ってきたってことは勝負ってこと。そう、よし、じゃあ勝負するか。やれ、よし、
だ。はい、ということで今回は超絶勝負チェンジャーでした。